1店舗の精神食品スーパー河間新春の配達所要時間は平均で30分、大手ネット通販サイトのティエンマーティーモールのスーパーの1時間か2時間従来当日や翌日配達に比べかなり進化したとみられています。今中国では新小売物流が全国20近くの都市のおよそ1億人をカバーしています。産業ネットによりますと分商品類に拡大する見込みだということです。ネットでショッピング、商品が家の近くから発送されるという新しい小売業が常態になると見られています。また産業ネットはグローバル化を加速させており、グローバルな